ちらを持ってて、中に入れるぐらいのやつじゃん。待って。ブスってやっちゃいましょうか。怖っ。でっか。なんでみんな右ほどだけ風船浴びればいいじゃん。ねえ待って、無理無理無理。私結構風船やばいんですよ。やだ。なんでこっちに来るんですか？